クレイジータクシー3で、団体客4人だけ疲労縛りをやってみようと思います。団体客は2で追加されたシステムで、2人から4人の客が一斉に乗り込んできて、それぞれ別の目的地にお届けするというものです。運賃は最後の客を届けた時に支払われるので、もたついているとタイムだけごっそり減る羽目になります。乗せている人数分チップに倍率がかかるので、ハイリスクハイリターンなシステムと言えるでしょう。今回挑戦するのはスモールアップルというマップです。クレタク3には3つのマップが収録されていて、その中で難易度が最も高いマップと言われています。難易度の高さの理由は、マップが迷路すぎる。直線的なエリアもありますが、間違った筋に入ると遠回りさせられる丁寧な構造になっております。ナビが役に立たない。右地図の灰色の部分はショートカットできる場所を表しています。ここと中央の緑の公園はナビが案内しようとしません。タイム的にショートカット使用前提な客も多く、これが高難易度の一因となっております。今回どこを走っているのかわかるように、地図上にスタートからたどるルートを書き込んでみました。1と2の間の灰色のショートカット部をジャンプしています。3へ向かうために公園内に突っ込みましたが、ナビに従うと公園東の道路をぐるっと回って、3の右あたりにある入り口から到着することになります。めちゃくちゃタイムロスです。矢印はほぼ見ないと言っても過言ではないでしょう。クレタクシリーズおなじみリアル店舗とのコラボ。バーガーキングに到着で4人お届けです。さてここまでご覧になって、マップと4人客がいる場所を覚えて、しらみつぶしに拾っていけばいいんだな、と思われるかもしれません。そういうわけにもいかないのが右上の客情報です。クレタクはシリーズ共通して、客の位置は固定、タクシーが近づくタイミングで行き先が変わる、という仕様になっています。右上は行き先、今回は団体客の人数の切り替わる順番を表しています。今乗せている客は、バーガーキングに到着するのがちょっと早いと3人、遅れると2人になります。機械のように毎回正確に操作できれば同じパターンで客を拾えますが、そうもいかないのがこの縛りの難しいところです。周りが2か3の客ばかりでうろうろしていたら、こいつ内心焦っているな、と温かい目で見守ってください。かなり長距離の客でした。4人目は当然スタートから一番遠い目的地になるので、ここのようにマップの端っこによく来ることになります。この客はきっかけ問題な客です。客を乗せると画面左に目的地が近い順に表示されます。これは単純に今いる場所から近い順なので、4人を最短距離で届けるには表示された通りにならない場合があるのです。乗せた時にはこの順番で表示されましたが、実際に届ける順番はこのようになります。怪しい客を拾ったらポーズをかけて目的地をチェックするのをおすすめします。ここで今回プレイしているスモールアップルの特徴を紹介します。モチーフはニューヨークマンハッタン。セントラルパークのような公園がマップ中央に配置され、その西の X の形をしたエリアは、タイムズスクエアのような繁華街になっています。その他にも南東部にグランドセントラル駅のような駅があったり、木でできた給水タンクが配置されていたりします。もともとは2で初登場したマップで、
3でリメイクされるにあたって時間帯が昼から夜に。目的地も大きく変更され、道路自体も細かく調整されて走りやすくなりました。これでも2に比べると遊びやすくなっているのです。マップ最南端の2番フェリーポート。ここは2と変わりません。目的地の総数はそこまで変化なしで、4割ぐらい新しい目的地に入れ替わっています。3番西のこのショートカットが個人的に非常に苦手です。このマップのショートカットは大半が上に飛び乗る形です。ミスると壁にぶつかり、仕切り直しに時間がかかってしまいます。ちょっと遅刻です。この客もナビに従うと、1の後に3、2と巡って、3の前を再び通過して4に到着という遠回りな道順になります。矢印に惑わされてはいけませんよ。オペラハウスへ向かう先ほどのジャンプショートカットは非常に重要で、もはやショートカットが正規ルートのようによく使うことになります。3と4の間のこのショートカットも、使わない場合東から迂回するので5秒ぐらい差がつくでしょう。初代では新婦が絶対境界へ行くという法則がありましたが、今乗せているレスラーたちはこのマディソンスクエアガーデン風のスタジアムに必ず寄るようです。この後苦手なショートカット。今回は成功。3番から4番は南北にまっすぐの通りで、迷路のようなこのマップでは珍しく全速力で駆け抜けられます。シングル客を拾いそうになってしまったので慌てて位置調整。先ほどの客で1万ドルに到達しました。クレタクは稼いだ金額でランクが設定されていて、2までは2万ドルで最高ランクのクレイジーを獲得できました。3ではさらに上のランクが追加され、5万ドルで6個、最高ランクは10万ドルでメンタルとなりました。せっかくなのでこの縛りでも最高ランクに挑戦しようと思います。2番から3番へはショートカットを使います。ここの足場から、ビルの隙間にジャンプ。シアターの前に落っこちるので通称シアターカット。失敗すると右地図の青いルートを通ることになるのでリスクも大きい。リアルテンポコラボその2、FAO シュワルツ。ホームアローン2にも登場した、歴史あるニューヨークのおもちゃ屋さんだそうです。2番の西あたりで、ルートが地図をはみ出しているのが見えると思いますが、これは地下鉄の線路を使ったショートカットです。
3では地下鉄が地上に出る区間が作られ、ショートカットとして使いやすくなりました。普通に地下鉄が走っているので今のように邪魔されることはあります。マップ東側は、ショートカットを使えばほぼ直線で南北に往来できます。ただ今のように2段の段差になっていることが多いので引っかかりやすいです。コツとしてはあまりスピードを上げすぎないことかなと思います。ここも2段。北東エリアは2では警察や消防署、病院などがあるエリアでしたが、3では目的地が丸々変更されて、先ほどの2段のショートカットを使う頻度も増えました。次の目的地のギターショップは、本来リアル店舗コラボの HMV でしたが、この PC 移植版では変更されています。オペラハウスへはこのショートカット。タイムズスクエアを突き切って1番に向かっていますが、青いルートとどちらがいいか迷います。青の方が短く見えるのですが、ジャンプが連続するので速度が出ないと思っていつも赤で行っています。北エリアは道幅が狭くうねっていて、交通量も多く走りづらいエリアです。公園内は特にナビが効かないのが確認できます。ナビはまず所定の出口から出るよう案内するようで、最短とは程遠い方向を指してしまいます。ショートカットを使って南へ直線的に移動。2人客ばかり。駅構内にタクシー待ち客がいて助かった。2度目のシアターカットです。ちょい右寄りでヒヤッとしましたが成功。レスラーは必ずスタジアムに行きますが、この空手家は必ず空手道場に行きます。今の交差点は右から絶妙なタイミングで飛び出してくることが多いポイント。2階建てバスが飛び出してきた日には目も当てられません。3のアザーカーはピンポイントでやらしい位置に配置される印象です。$2万到達でクレイジーランク達成です。し
し最高ランクへの道のりは遠い。ここのチャイナ服4人はタイムを増やしてくれる有料客です。空手道場に着いた時に、ミミズのような組み合わせになっている時は見に行くようにしています。レスラー、空手家に続いて必ず夜シリーズ。チャイナ服なのでチャイニーズレストランに必ず行く。とは限りません。ほぼ全てのチャイナ服がチャイニーズレストランへ行きますが、ここの段の上にいるチャイナ服、2人の時のみと、FAO シュワルツの向かいのチャイナ服、これも2人の時のみは、チャイニーズレストランへは行きません。ゲームバランスを考えてなのか、設定し忘れただけなのか、スタッフの方のみぞ知るところです。チャイナ服を乗せる前は左上のタイムが172秒。道中孫つきながらもプラス20秒のいい客でした。他のマップだとプラス50秒を超える特大大当たりのような客がいるのですが、スモールアップルにはいないんじゃないかと思います。いや、いるよという情報をお持ちの方はコメントでぜひ教えてください。今乗せているのはジャズメンの皆さん。4番のジャズクラブに必ず行きます。初代では絶対行くと言い切れるのは神父だけでしたが、このマップの団体客だと、思いのほか絶対行く法則が多いことに動画を作っていて気がつきました。3番から4番へはショートカットを使います。地下鉄を使ったショートカット再び。風だと普通に道路でしたが線路がむき出しになっています。停車エリア手前に4人客がいましたが、拾わず奥へ。左手に見えた3人客を、一旦視界の外に外して、4人客へチェンジ。客の行き先はプレイヤーから見えていない時に切り替わるので、このような動きをする必要があったわけです。リアル店舗コラボ、ハードロックカフェ。タイムズスクエア風エリアへ。車にもフェンスにも引っかかるヘロヘロなプレイング。バーガーキングが最終目的地になるのは2回目。一度拾った客は復活しないので、街から客はだんだんいなくなります。まだまだ残り客に余裕はありますが、4番のバーガーキングのすぐ西には大学があって、2カ所で客を共有しているような状態なので減りが早い。通常プレイなら減ったエリアに行かない客を選ぶことができますが、4人客限定だと、行く順番を組み替える、最短ルートじゃないルートを選ぶことで対処することになります。ここまで解説しといてあれですが自分はそこまでやり込んでないので、組み替えた時タイムが間に合うのかよくわかっていません。なので基本最短ルートで届けて、終盤周りにいなくなったらうろついて客探しというスタイルになると思います。バーガーキング前は3人だったので大学前の4人を拾います。
大学からオペラハウスまでの一番西の筋は、クレタク2からほとんど変わっていません。目的地も、大学、バーキン、オペラ、スタジアムは2から1も変わらず続投です。ミュージックホールやクレイジータイムスは3で追加された目的地です。バスターミナルは続投ですが、形が大きく変わりました。立体的な構造になって、ジャンプに失敗すると大幅タイムロスに。いました。ここで市役所の上を飛び越えるショートカットをして、引っかかっています。しかも1番の大学へ行くならショートカットを使わない青いルートで問題なかったですね。まあこんなショートカットもあるよという紹介ということで。市役所はクレタク2では目的地でしたが、3にはありません。もう窓口は閉まっているのでしょう。逆にこのジャズクラブやナイトクラブのような、夜っぽい目的地が登場しています。地下鉄ショートカット再び。地味に線路から上に戻るのが難しい。線路の上だと車体が跳ねてジャンプできないことがあります。上がれずにトンネル内に突っ込んでいくのでとんでもないタイムロスになります。周囲に団体客少なめのグルメストア。タイミングよく4人で助かりました。1番のバンドシェルへは何度も寄っていますが、マップ中央付近なので最終目的地にはなりにくそう。ジャンプミス。バスターミナルは何度も最終目的地になっていますね。いねえ。4人客が見えますがこの客は周囲の判別用に取っておきたい。ようやく発見。20秒くらいロスしてしまいました。一部の例外を除いて団体客は4人になるタイミングがあります。地下鉄のホームにいる団体客は例外で2人だけです。なぜ地下鉄のホームにタクシー待ちがいるのかは気にしてはいけません。天ぷらレストラン、これは2から続投。ダッシュやドリフトが決まった時に炎が上がるのも3からの変更点。コマンド技で加速するのですが、成功しているかどうかがわかりやすくなりました。次の目的地、アートミュージアムには多分初めて客を降ろします。スタート地点はここでした。
左の3人客のパターンは342なので、一度視界から外して近づくと、パターンが1つ進んで4人です。2番から3番への道はいつも混んでいてぶつからずに抜けるのが難しい。ここの交差点の団体客が2人で、今目の前の団体客も2人の時、交差点に戻ると4人の可能性大。パターンが切り替わるタイミングははっきりとはわからないので、離れた場所の客はパターンが前後してしまうこともあります。痛恨のジャンプミス。しかし4番のそばに地下鉄出口があるので、慌てず騒がず走り続けます。地上でゴリゴリ一般車両に当たりまくるなら、地下で全速力で走った方が速いなんて説も。ただ地上にはバーガーカットなるショートカットがあるんです。おそらくこのマップ中最難関のショートカットですが、決まると気持ちいいのでつい地上に上がって挑戦したくなります。次にもう一度北東部からバーガーキングに来るときは狙ってみたいと思います。またしても同じ場所でジャンプミス。こちらのショートカットは成功。いないよ。いた。FAO シュワルツ、ハードロックカフェ、そしてバーガーキングと、実際にあるお店が登場するのがクレタクの魅力の一つであります。実はもう一箇所リアル店舗コラボはあるのですがまだ出てきてません。4人客に限定すると行き先に偏りが出るのでしょうか？団体客自体はまだまだ大勢残っていますね。今の路地、空いている時は最後に必ず1台飛び出してくるように感じます。アザーカーの配置はパターンがあると思いますが未検証です。線路と線路の間じゃないと車体が跳ねて上に戻りづらい。
今見えた3人客のパターンは2、3、4なので、見えなくなるまで離れてパターンを進めて4人です。客が表示される範囲は、今の目で見るとちょっと狭くて、レトロな感じがしますが、もし遠くまで客が表示されたら、客探しはしやすくなるものの、表示された時点で行き先が確定して、何回遊んでも行く場所が同じなワンパターンなゲームになるんじゃないかと思います。タクシーや運送をモチーフにしたゲームはクレタク以前にもありますし、クレタク風のインディーズゲームもいくつか発売されていますが、客システムが一緒のものはないと思うのですがいかがでしょうか？あればぜひプレイしてみたいです。海外アニメのシンプソンズで、どっからどう見てもクレタクなゲームが出ていて気になっていたのですが、調べてみると、拾った客が無限に湧き直す仕様のようです。あれは惜しかった。2番のタイムズスクエア風エリアはクレタク2から大きく変わった部分です。右下は同じエリアの2の様子です。街中の広告やネオンもなく地味な印象です。慣れるとジャンプの連続が結構面白いのですが、3の方がスピードも出せて断然走りやすいです。今操作ミスしましたが、それを抜きにしても制限時間の厳しい客です。通常プレイなら4人じゃない時に拾うのをおすすめします。このマップは2のリメイクで走りやすく改良されたことは何回かお話ししましたが、中央のセントラルパーク風公園は3で複雑になりました。夜で見通しが悪いのもありますが、園内の木の配置がより迷いやすく、間違えるとより遠回りになるようになっています。右地図2番南、X の形をしたタイムズスクエア風エリアへ。また4人目がバスターミナルです。前回来た時に客探しで20秒ロスした思い出が蘇ります。全然4人客が見つからなくてタイムロスするのはもう嫌だ。受水。じゃなくてクレタクおなじみの水中にタクシー待ち。右上の客情報に注目してください。全部4ということで、いつ拾いに行っても4人客です。この客の場合目的地も常に同じ、完全パターン固定の客です。他の2つのマップでは、割とあちこちに4人パターン固定の客がいたのですが、スモールアップルでは南の水中の5カ所のみになります。ただ一番西の客以外は制限時間が厳しめなので要注意です。
どの客も長距離客なのでコンボを狙うには良いと思います。ちなみに団体客に限定しなければパターン固定客は結構います。このマップでのシングル客のパターン固定にはテーマがあって、屋根の上のじいちゃんばあちゃんはパターン固定です。客探しに困った時は力を貸してもらいましょう。今すれ違った団体客のパターンは、2、4、3で2人だったので、パターンが1つ進んで4人です。先ほど屋根の上にはパターン固定のおじいさんおばあさんの話をしましたが、この美術館の上でおじいさんおばあさんがペアでタクシー待ちしています。誰か拾ってあげてください。そしてついにリアル店舗コラボ最後の1箇所、ギャップです。通常プレイでは$45,000になるまで一度も寄らないなんてそうそうありませんが、これで実在の企業店舗は全て紹介できました。$45,000ということはそろそろランク6に届きます。タイムは減りもせず増えもせずほどほどをキープしていますが、以前のバスターミナルのようなうろつきが連発してしまえば、160秒はあっという間になくなってしまうでしょう。気は抜けません。ショートカットを使えばタイムに余裕あり、使わないと厳しい客。ナビに従うと右地図青ルートです。クレタク3には2つの矢印モードがあって、初代箱コンでは白ボタンを押すことで矢印が青くなります。青矢印では道路を無視して直線的に目的地を指すので、使い分けるのも良いと思います。ただしきっかけ問題客ではドツボにはまるので注意。今載せている客の最終目的地は北東エリアのフラワーショップ。通常プレイでも客がよく行く割にタクシー待ちは少ない。今回の縛りだと残っているのは多分3カ所。ちょうど4人客だったので助かります。このマップの団体客は、南の水中客を除いて、2、3、4人の3パターン用意されています。地下鉄のホームにいる団体客も、人数は常に2人ですが、行き先は同じく3パターン用意されています。これが他のマップや、初代や2では、行き先が2パターンの客も存在します。2パターンの場合、A、B、A、B で交互に切り替わりそうなものですが、A、A、B、もしくは A、B、B でどちらかを2回繰り返します。団体客なら、3、2、2や、3、3、4といった具合です。投稿者調べでは例外なく全ての2パターン客がどちらかを2回繰り返していました。多分客にはスロットが3つ用意されていて、目的地を設定していってるんじゃないかと思いますが、プログラム解析をしたわけじゃないので間違っていたらごめんなさい。先ほどの客で$50,000達成していました。3で追加されたロコランクです。最高ランクはその倍。本当にこの縛りでいけるのか？北東エリアのフラワーショップ、2番から、バーガーキング、3番へ向かう客を拾いました。以前ちょっと触れていた、バーガーカットに挑戦します。
通常北側から3番のバーガーキングへ行くには赤いルートを通りますが、青いルートでバーガーキングの屋根の上からお客様をお届けします。このマップで最も難しいショートカットなので成功するかどうか。線路上がって左カーブの後です。今です。失敗。次回作にご期待ください。失敗するとそのまま通常ルートに流れるので、難しいけどリスクの少ないショートカットと言えるかもしれません。先ほどの客パターンの話の続きですが、ゲーム発売当時のネットの攻略情報を探していると、4パターンの客もいるという情報を見つけました。もしかしたら例外や変則的なパターン客がいるのかもしれません。でも、自分で何回調べても4パターンの客は見つからなかったんですよね。4パターンの客を発見した方いらっしゃいましたらぜひ情報をお寄せください。今右地図の矢印のところを横断しましたが、ここで、ピンポイントで2階建てバスが右から走ってくることがあります。2階客の頭が見えたらジャンプしておかないと衝突します。右地図4番のディスコクラブから公園までの筋には、団体客が複数います。ここはしばらく大丈夫でしょう。いました。半分くらい今来た道をそのまま戻るようなルート。先ほど2階建てバスに注意して飛び降りたポイントを、逆から飛び乗る。のですが未だにジャンプするタイミングがよくわかりません。こちらがジャンプ台。ロックフェラーセンターのプロメテウス像が元ネタのような気もしますが、部屋でゴロ寝しているようにしか見えない。ここを曲がった先です。今回は成功しました。やはりマップ端のバスターミナルへ行く客は多い。以前ここの客は周囲の判別のために残しておくと解説したのですが、普通に拾ってます。プレイしてから日が経っているので、何を思って拾ったのかは謎です。周囲の判別とはどういうことかというと、目的地そばの客を基準に、一つパターンが進んだ、ちょっと離れた客を拾おうとすることです。この4人客を拾わず、ちょっと離れたところにいる、パターン2、3、4の客を見に行けば、パターンが B から C に進んで4人だった可能性があります。本目的地から見えないちょっと離れた客の方が多いので、離れた客を当てずっぽうで拾いに行かない工夫というわけです。今回の最終目的地、4番のグルメストアは、すぐ横にいる団体客をすでに拾っています。ここはセオリー通りで行くなら、すぐには拾わずに、到着した時の人数を見て、ちょっと離れた客を拾いに行くべきでした。なので当てずっぽうで拾いに行っています。偶然4人でした。先ほど説明した2パターンの客。
これはどちらかを2回繰り返すので判別に使いづらいです。幸いなことに、このマップには2パターンの団体客はいません。マップが複雑な分客パターンは素直に、ということなのでしょうか。シングル客も2パターンはいない、と言いたいところですが、セントラルターミナルの構内にいる妊婦さんと、南の公園にいる、これまた妊婦さんは2パターン客です。チャイニーズレストランへ行かないチャイナ服のように、ゲームバランスを考えてなのか、偶然なのかは、やはりスタッフの方のみぞ知るところです。公園を斜めに横切らなかったとはいえ、制限時間の厳しい客でした。ここで悲しいお知らせです。動画編集していて気がついたのですが、今回のプレイではもうバーガーカットを狙いに行かないことが分かりました。失敗した後に成功した気がしていたのですが別のプレイだったようです。成功していればバーガーカットはこんな感じでした。右地図の青いルートです。一応自分のパターンとしては、線路から上がった後、左カーブの先の横断歩道あたりを最後のリミッターカットにして、ジャンプ台前の、2つの明かりが消えた窓、真ん中気持ち左に合わせてジャンプしてます。このジャンプは左すぎたので建物にぶつかってますね。バーガーキングの屋根の上からお客様をお届けです。今回は鼻からジャンプを狙わず地下鉄を使っていました。バーガーキング、大学周辺から着々と団体客がいなくなっております。タイヤから炎が上がってる時はクレイジーダッシュが成功している時です。他にも細かいコマンド技が多数あって、意外と覚えるのが面倒くさい操作性だったりするのですが、全部覚えないと楽しめないかと言ったら全然そんなことはありません。全シリーズ共通で、5000ドル稼ぐとスタッフロールが流れ、ちょっとした短いリプレイが見れるのですが、これはアクセルとブレーキ、2-3ではプラスジャンプ、だけで到達できるように難易度調整されています。ここに、クレイジーダッシュという加速技が出せるようになると、2までの最高ランク、2万ドルでクレイジーに到達できるようになります。もちろんだんだんテクニックを覚えていけば、今まで偶然取れていたランクに余裕で届くようになるでしょう。一見バカゲーのようで、かなり真面目なバランス調整がされていると感じるのですが、プレタク経験者の皆さんはどう思われますでしょうか？ただ2のスモールアップル技なし5000ドルは極端に難しいので、クレイジーダッシュは覚えた方が良いでしょう。公園内には2番と3番の2カ所の目的地があります。今まで何回も寄っていますが、最終目的地には一度もなっていません。
停車エリア手前にいた3人客のパターンは4、2、3なので、視界から外してパターンを進めて4人にします。パターンは10秒サイクルで変わっているのですが、見えてから10秒ではなくて、ゲーム内部のタイマーで10秒なのが厄介なところです。すべての客は10秒間隔でパターンをローテーションさせていて、タクシーの視界に入った時にパターンが止まるといった感じです。視界内の客もカウント自体は続いているので、視界から外した時にはパターンは戻ります。パターンがいつ切り替わるかはわからないので、次のようなことがあり得ます。パターン切り替わり直前に視界に入れたので、入れ替え作業をしたら、2つパターンが進んでしまった。あるいは、10秒以内に入れ替え作業をしたのでパターンが進んでいない。特に後者は、触れた薬のタクシーの挙動はクイックなので意外と起こります。でも10秒と分かっているのなら切り替わる瞬間もわかるのではと思われるかもしれません。自分もそう思って、10秒ごとにアラームが鳴るようなストップウォッチをゲーム開始時にスタートさせようかと考えたこともありましたが、客によって見える範囲がまちまちなのと、客を下ろしてサンキューとか言ってる間はタイマーが止まっている仕様があるため、切り替わりタイミングは諦めました。と、ここまで長々解説しといて、やっぱり解析をしたわけではないので間違っていたらすいません。$67,000ドルにして2度目のギャップ。必ずスタジアムへ寄るレスラー一団。実はゲームが始まってから、一度も寄っていない目的地が1カ所あります。南東エリアのデパートメントストアです。これはこの縛りならではと言えるかもしれません。ゲーム開始時に目の前にいる客が、ここへ行くからです。すぐ東のチャイニーズレストランの客が枯れてもデパート側を拾えばいいので安心感があります。心配なのは右地図4番のフラワーショップと、その南のグルメストアです。停車エリアから目視できる客はすでに拾っています。当てずっぽうで遠くまで拾いに行くのでタイミングが悪いと大きくタイムロスになるでしょう。これは本当に偶然4人のタイミングでした。
このチャイナ服は通常プレイなら2人の時をおすすめします。セントラルターミナルからチャイニーズレストランで、ルートが簡単な割にタイムが増やせます。以前説明した、ピンポイントで邪魔してくる2階建てバス。左から来るバージョンもあったようです。右地図4番ナイトクラブは、経由地としては何度も来ていますが、最終目的地として来るのは2度目なので、まだ客が残っています。実はあんまり下調べしないでこの縛りを始めたので、もっと極端に同じ場所を往復して、すぐに客が尽きるかと思っていましたが、意外に順調にプレイできています。奥の3人客のパターンは3、4、2、なので、パターンを1つ進めて4人にします。おなじみのスタジアムに絶対行くレスラーさんたちです。2番から3番へは、なんだか久しぶりのシアターカット。コツというほどのものではありませんが、足場に乗るときにドリフトをせず、素直に壁にぶつかればまっすぐ前を向きます。この後シアターカット。あとここに限らずですが、ダッシュの炎が出ている時にジャンプすると、高さが出ずに前に飛んでいくことが多いと思います。タイムアタックならば、限界を攻めた走りが必要ですが、このモードだと1プレイが長いのでゆっくり着実な走りがハイスコアに繋がったりします。ビルの明かりを4人客と思ってしまった。疲れ目です。南エリア限定とはいえ、4人で39秒は短いような。やっぱり厳しかった。制限時間が厳しい客はあちこちに潜んでいます。別マップになりますが、ウエストコーストの建設途中の高速道路奥にいる3人組は、その中でも極悪に厳しい客です。こういった、タイムが減る客を覚えておくことも、通常プレイでスコアを増やすコツになります。ここで突然ですが、人気、不人気目的地ランキングの発表です。現在1時間近くプレイして、一度も南東エリアのデパートへ寄っていませんが、縛りプレイ関係なく、お客さんが行く場所、行かない場所を集計しました。団体客の場合、最短ルートの最後の目的地をカウントしています。それでは人気目的地、第3位。バーガーキング。今回の縛りプレイでも大人気のバーガーキング。奥まった場所にあるので、客が枯れてから探しに行くのがちょっと面倒か。第2位。スタジアム。スポーツ系客がよく行くのは強い。経由地にする客も含めると1位になります。そして栄えある1位は、チャイニーズレストラン。このマップをプレイされた方なら納得でしょう。ターミナル側からドリフトで何度お届けしたことか。
マップの端が人気だろうと自分は予想していました。実際ジャズクラブやブックストアの順位も高かったですが、南の海側のフェリーポートやヘリポートの順位は振るいませんでした。続きまして不人気ベスト3。第3位。ミュージックホール。今回のプレイでは、経由地で何度も寄っているので意外でした。経由地含むランキングでも下の方です。続いて第2位。ムービーハウス。あまり行かないから、最短ルートが一瞬わからなくなる方もいるんじゃないでしょうか。そして不人気ランキング1位は、HMV、ギターショップ。タイムズスクエア風エリアど真ん中にして、堂々の1位。経由地にする客は多いのでランキングが一つ上がりますが、それでも下位グループには変わりありません。なお周辺のタクシー待ち客はかなり多いです。彼らをいつ拾うかが腕の見せ所かもしれません。いかがでしたでしょうか。人気不人気ランキング。ランキング発表している間に、なんだかんだでスコアが8万ドルに届きそうになっております。最高ランク10万ドルが見えてまいりました。右地図4番、大学周辺で残っているのは多分あと2人。クレタクは長時間遊んでいると記憶力テストの要素を呈してきます。もう客がいないエリアをうろつくのは一番のタイムロスですからね。4人じゃない。こっちも4人じゃない。後で調べたら、最初の2人客は1つパターンを進めたら4人でした。右地図青ルートの方が短いのに、わざわざハードロックカフェ側を回ってます。改めて地図を見ると、先に4番から行って最後に1番の公園に来れば、まだ一度も最終目的地になっていない公園で待っている団体客を選ぶという展開もありましたね。この団体客4人縛り、他の2つのマップでやってみたらどうなるのか。まずはグリッターオアシス、3で初登場の、ラスベガスをモチーフにしたマップです。シリーズ1の広大さを誇るマップで、4人を乗せている時間が長い、イコールチップ4倍の時間が長いため、客単価が高くなって、10万ドル達成はスモールアップルよりも狙いやすいでしょう。客の中に、ウサギの着ぐるみの頭がずれて、中の人が見えちゃってるのがいるのですが、その客は超長距離なのでうまく運べば数万ドル稼げます。以前、ずれてるウサギ特集という動画を投稿しているので、詳しい情報はそちらをご覧ください。ウエストコーストは初代のリメイク。クレタクといえばこのマップですが、縛りでの難易度は最も高いです。客の配置がかなり特殊で、4人客が1人もいないエリアがあったり、最終目的地にならないエリアがあったり、大学方面に周回する4人客が3カ所だけだったりと、かなりの厳しさです。団体客4人縛りなら、もしかしたらスモールアップルが、一番自由度も高くておすすめかもしれません。今のトラックの配置はひどい。しかしこの客はめちゃくちゃ長距離客ですね。こういった客でフルコンボとかできたら、もっと早くメンタル達成できるのでしょうがぶつかりまくりです。一度も最終目的地になっていない教会。教会を背にした時に右にいる4人はタイムに余裕ある客だったと思います。
チャイニーズレストラン周辺には4人客がいなさそうなので、デパートの客を拾います。通常プレイなら2人でタイム増加客だったような。ミュージアムの後は、最短ならハードロック、ジャズですが、ジャズの客は枯れていると思って、行く順番を入れ替えます。実際はここにまだ3組残っています。個人的に忘れがちなエリアです。どの辺に客が立っているのかも頭に入っていませんでした。クレタク2ではバスケットボールコートという目的地でした。目の前が4人ですが南の角にいる客の判別に残しています。もうメンタル目前なので判別を考えずに手当たり次第取っていってもよかったかもしれません。4番のホテルは、初の最終目的地です。ホテルの目の前に団体客が2カ所。4人じゃなければ教会側に行けば誰かしらいるでしょう。タイミングよく4人客でした。炎が出ている時にジャンプしないようにちょっと距離を取ります。4番のクレイジータイムスも、初の最終目的地。ここに来て新しい展開が続きます。それでもなお誰も寄らないデパートメントストアくん。今回のプレイで一度も日の目を見ないのか。今乗せている客はテレビレポーターだそうです。テレビ局に絶対行くシリーズかと思いきや、法則はありません。ここら辺全くパターンを覚えていないので、適当にうろついております。公園の南西入り口を何度も利用していますが、公式のマップにはここが描かれていません。他にも大学の地下鉄駅が、コーナーの縁側にあったりと微妙な違いがあります。開発中に細かくバランス調整したのだろうなと想像します。ナイトクラブは停車エリアの端で止めるとシングル客を拾いそうで怖い。そして9万ドル到達です。ディスコから公園までの筋に、団体客がたくさんいると言っていましたが、この客を拾って残りあと2カ所です。目的地に注目。
掛け問題客でした。1番の後は3番へ行かないと無駄な往復をしてしまいます。メンタル確実と思って気が抜けております。しっかり遅刻です。4番ブックストア周辺の団体客はあと2カ所です。早く10万ドルに届かせようとドリフトを頑張っている。欲をかいてぶつかってしまっている。目の前が4人。これでこのエリアの団体客はあと1カ所です。狭いエリアに本屋と花屋、すぐ隣のブロックにはグルメストア。もうこっちに来ないよう祈るばかりです。今見えた3人客2カ所は、4人になるタイミングが同じです。ここに来てタイミングが合わない。長時間プレイして失敗は嫌ですからね、頼みますよ。地下鉄を使うか迷い、地上で行くことにしました。地下鉄から出て、4番南の大通りに方向変換するのに時間がかかると思って、地上にしたんだと思います。地下鉄出口から、そのまま飛び出して天ぷら側へ行けば減速しませんが、遠回りな分地上と変わらなくなるような。と思って動画編集する時に走り比べてみたところ、右地図青ルートで地下鉄使った方が早かったです。なんだかめちゃくちゃ客探しに時間かけてませんか？いねー。
驚愕の25秒ロス。バスに邪魔されシアターカットの足場に乗れず。スピードが足りずジャンプ失敗。ヘロヘロです。もうダメだー。この縛り初のお届け失敗になってしまうのか。セーフ。かなりタイムに余裕のある客なので助かりました。見当たらないので仕方なく乗せましたがこの客制限時間きついです。2人の時もきついので通常プレイでは3人をおすすめします。ゲーム画面右上をご覧ください。この客を届ければついに10万ドル、最高ランクのメンタルに到達します。10万ドル到達。最後めちゃくちゃ下りましたが、一組も失敗せずにメンタル達成できました。客が少なくなって、脳内地図で残ってる場所探しをしている時が、個人的にクレタクで好きな瞬間なので、縛りを入れることで、かなり早い段階からそんな状況になるのが面白かったです。迷路のようなマップをどう説明しようかと思って、常に表示させておこうとこんなレイアウトにしてみたのですが、いかがだったでしょうか？デパートメントストアは結局一度も寄りませんでしたね。と、まとめにかかっていますがゲームはまだまだ続きます。先ほど10万ドルに到達し、最高ランクのメンタルを獲得しました。あとはどこまでスコアを伸ばせるかの延長戦です。解説はほとんどないので環境映像的にお楽しみください。ただ長時間プレイしてもお客がいないエリアも出てきているので、右地図に色を塗ってみることにしました。現在の客なしゾーンはこうなっています。今乗せた客の最終目的地付近はまだセーフということがわかります。それでは延長戦スタートです。
側のショートカットから1番へ向かっていますが、普通に南から行った方が近いと思います。ついにデパートメントストアが目的地に。ちなみにこの4人客制限時間が超厳しいです。
ひどい運転です。
so bad. Next time, just Excellent! no mistakes for me. Excellent! What a great scoop! That was a snap. On a roll. Now, where y'all going? This is easy. Maybe I should quit. Watch and learn. How sweet was that? Ain't no problem. How sweet was that? Damn, I'm good. Hey, this way, right? Sit down and shut up. Got it. Almost there. Where are the skills? What the? Watch and learn, my friends. Watch out! You don't listen to me, just disappear. One at a time, y'all. This way, right? Man, what is happening? Why don't we have watch and learn? No mistakes for me. Ain't no problem, man. This way, right? Man, what is happening? Shut up, get out. Who's next? This way, right? Y'all easily impressed. Here we are. Damn, I'm good. Y'all easily impressed. Okay. How sweet was that? Hey, if you ride with the best. You guys want to do this sometime today? Watch out! One at a time. How sweet was that? Come on, no mistakes for me. Tell me what I don't know. Ain't no problem, man. How sweet was that? Damn, I'm good. Okay. Hey, kid, right? Big tip, right? Ain't no problem.
Next. Come on, no mistakes for me. Damn, how sweet was that? I can still go faster. No mistakes for me. It's disappointing. Next, we'll speed. How good am I? That was a snap. Taxi! Oh yeah, everybody ready? One at a time, y'all. You're almost there. Shoot. Tell someone who cares. We're almost there. I can still go faster. Tell me what I don't know. How sweet was that? Big tip, right? No mistakes for me. Trey Facile. How sweet was that? That was a snap. Watch your man, my friends. Now, where y'all going? What is happening? We're almost there. We're almost there. Watch and learn. Come on, no mistakes for me. We're almost there. This is easy. Shoot. Tell someone who cares. Next. Come on, no mistakes for me. Trey Facile. How sweet was that? That was nothing. You guys want to do this sometime today? One at a time, y'all. Man, what is happening? Watch and learn. How sweet was that? Damn, I'm good. Here we are. Big tip, right? No mistakes for me. Trey Facile. How sweet was that? That was nothing, man. Let's go, people, let's go. One at a time, y'all. Come on, no mistakes for me. Here we are. I can still go faster. This way, right? How sweet is that? Damn, I'm good. This is easy. We're almost there. It wasn't so bad. Stay focused. Let's go. Know it.
sometime today? Now, where y'all going? Come on, no mistakes for me. Come on, no mistakes for me. Shoot. Tell someone who cares. Next. What the? Excuse me. We're almost there. Excuse me. That wasn't a mistake, man. Come on, no mistakes for me. Tell someone who cares. Next. Trade that seals. No mistakes for me. Shoot. Shut up, get out. Who's next? No problem, man. No problem, man. What the? Stop paying more attention. You guys want to do this sometime today? Why does it pull up much closer? Now, where y'all going? Hey, no problem, man. Tell someone who cares. Trade that seal. Shoot. Watch him learn. How sweet was that? Big tip, right? You're easily impressed. That was a smash. On the road. Why don't you pull over much closer? One at a time. Don't get so uptight. Okay. Come on, no mistakes for me. Maybe I should quit. Tell someone who cares. Next. Shoot. No problem. It wasn't so bad. Thanks. I'll push harder next time. I want to have those rocket around. We're almost there. That was nothing, man. Red time's running out. Watch him run, my friends. One at a time, y'all. Come on, no mistakes. We're almost there. Trade that seal. Okay, easily impressed. What was that? I was disappointed. Next time, Come on, maybe I should quit. Shut up.
終わりです。Alright, it's time to check out how you did today. Now let's take a look. Mental, the ultimate license. Yeah. 340÷4 で85箇所の客をお届けしました。Game. 最後見えた客が4人だったら14万届いたでしょうか。設定はデフォルト設定でプレイしました。Crazy taxi. 最終的な客なしゾーンを見てみると、公園と教会はほぼ手つかずで、オペラハウス周辺にも客が残っています。人気ランキング上位はおおむね客が枯れていますが、1位のチャイニーズレストランには、2カ所客が残る結果となりました。うち1カ所は4人でタイム増加客だったのですが、周囲班別にも使っていたので、疲労タイミングをうまくつかめませんでした。人気ランキング下位に関しては、もともと団体客が少ないミュージックホールは別として、ムービーハウス周辺を拾い尽くしているのはちょっと意外でした。スモールアップルは各エリアが密集しているので、たとえ客が枯れても、その隣とせかせかと走り回る感じがいいです。密集しすぎて迷路になっているのはちょっと問題ですが。それではこのデモ画面を見て、スモールアップル団体客4人縛りを終わりたいと思います。皆様ご視聴ありがとうございました。The time is right to rock the small apple night. The smell of cash is in the air, so go get it. Crazy Taxi 3.